お、来た。初釣り。あ、抜けた。マジ。ああ、惜しい。釣りはでかいみたいね。お、ね。ランダムにも切ったか。うん。おっしゃー。初釣りでしょう。おお、初らしい。待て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 。じゃないの。あ、まあまあの方ですよ。スレか。スレですね。はい、そうです。よいしょ。いいんじゃない。でかいでかいでかい。割とでかい。
よいしょ、はい。うわ、上に来た。上に来た。うん。よいしょ。はい。よいしょ。48。7、47。へへ。何でした。うわはは。でか。サブサブ。はあ、ちょっと寒いんだな。おっと、ちょっとどうやっていくの？真ん中の。これ獣じゃない。おっ、危ねえ。まあ怖いね。駅は怖いですよ。気がする。お、よっしゃ。それっぽいな。